はい、皆さんこんにちは、ミガミックスです。ロストヒーローズ2、では前回の続きから、やっていきたいと思います。このまま先ですね、フートタワーを目指して、シャンブロが、捕まえているところに、行きたいと思います。とりあえず突撃ですね。アクティブクロックはここに来るまでに使ってあるんでノーカウントになってます。ノーカウントってかノーエンカウントになってます。どっち？こっち？うわ、あー近道だ。もうビビらせるなこれ。あ、始まった。おっと、うわ、シャンブロめ。これじゃエターナルが何かしでかす前にフートが焼け野原になっちまうぜ。おー、いる。うわ、いたぞ、シャンブロだ。どこから攻撃してくるんだ？リフレクタービットです。ぐわち、これじゃ進めないな。だが陽動をやってりゃいいんだろう。いや、そうはいかない。キューブ内とはいえここには市民がいる。こんな世界の歪みを見過ごすわけにはいかない。俺はガンダムなんだ。ぐうわ、だがこれじゃ俺たちが大丈夫か。おお、バイアランカスタム来ましたね。お前はバイアラン来る、危ない。そこ、袖付きのモビルアーマーとはシャンブロだったか。リフレクタービットは俺が引き受けた。今のうちにシャンブロ本体を叩け。分かった、一気に行くぞ。ん？懐に飛び込んでしまえば。グググ。シャンブロ、俺が止めてやる。俺のビッグバンはもう止められないぜ。シャンブロちょっと動くな。少し普通に行きますか。フルサイコフレーム。電撃が効くかな。とりあえずジョーカーサイクロンアタック行くぜフィリップ。ほら、くらえ。あとはいつも通り、そうするとやっぱ攻撃の高いやつがいいな。お、ゼロナックル SP1 で使える。バルカン系だな。そうだな。おっと、こいつはちょっとダブルアクションを打っときましょう。破壊する。でーす。それならこの、あ、フルサイコフレーム使ってると緑に輝くのか、サイコフレームが多分だけど。うおいでー。やっぱそこそこだな。このまま行きましょう。でヒールレイン、ここでな、ウルトラマンがな、どうしようかな。とりあえずライフキットで回復するか。こいつダブルアクション打ってるからな。プリズムブレイクを2回打てましょう。打てましょうっていうか打ちましょう。めっちゃ噛むな。いって、いや、ただもうだいぶ減らしてるぞ。こいつも楽勝でいけるんじゃないか。リフレクタービットを多分使ってこないからか。アームしかやってこない。うわ、ひるんだ。そろそろ
ウルトラマンが戻ったと同時にラッシュをかけましょう。ということはここでトランザムを使って、あとちょっとひるんでるから、メテオでアップさせてヒールレーン1回で大丈夫かな。ちょっとユニコーンのヒットポイントが心もとないけど、狙われなければ OK 大丈夫。あれエネミーラッシュ使われた、マジか。ここヒーローラッシュで打ち消せないね耐えないと無理なのか。これはちょっとな、誤算だったな。ちょっと念には念を入れてリカバリーキット使おう。うわ、リフレクターミット使ってきたと思ったらエネルギー反射か。おお、とりあえず一旦は何事もなくしのいだな。結構食らうな。ヒールレインでメガリスフォー行ってて。うわー、トランザムが切れた、超タイミング悪い。まだ諦めるか。飛べる。俺はめっちゃ発動してんな。よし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 、ナイスナイス。どうしよう、ウルトラマンがな。いいや、ちょっと一回撃とう。ライザーソード、ウルトラコンボってウルトラマンが今弱えかんな。ファイナルウルティメイトゼロをちょっと貯めるか。じゃあゴールデンエクストリームをちょっと覚えたかな。そういえばなんか飛んできた。エクストリーム。風だ、風が俺たちに力を。こいつで決めるぜ。なんか悪魔っぽいな。ここだ。エクストリーム。マキシマムドライブ。やー。まだまだ。終わったぜ。え、結局はただの蹴り？あ、これ跳ね返されないよね。そういえば大丈夫か？残ったか。おすっげー、危ねえ危ねえ。ユニコーンの無効化が超役だった。あー、しまった、ダブル回復させようと思ったのにダブルオーロか。ヒットポイントがやばいからな。ファイナルウルティメイトゼロ。俺はまだ自分だけ回復してもねでももうここでいけるな多分。エネルギー射撃が反射されるからビームトンファーでいかないとな。ウルトラマンピコンピコンしてるから、プリズムブレイク多分これで倒せると思うんですよね。あぶね。いや、ミスった。ここで、え、なんでひどくない今のはないでしょう。ビームマグナムちょっと5発打つか。いやー、ちょっと今のはないよマジかよリカバリーキット使いましょう。
みたい。破壊する。破壊する。うわあ、700か。おお。倒したシャンブロ。よしよし、やったな、見事だ。ありがとうバイアランカスタム。フートタワーは間近だ、急げ。うん、ちょっと回復しましょう。あとアイテムがちょっと減っちゃったからな。カネゴンカジノで、リカバリーキット2つ、あとはちょっとアクティブクロークを1個持ってきましょう。 OK、 ちょっとせっかくなんでセーブをして、敵のヒーローラッシュじゃなくてエネミーラッシュさん、きついっすね。トランザム使った後でまさかの大誤算でしたよ。パーティー編成じゃないや。じゃあこのまままた先へ進みたいんですけれども、ちょっとフートタワーに行くまで距離があるんで、アクティブクロークを使っていきます。ピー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 、緊急通信だ。こちら2号、フートタワーへ入る別ルートを発見したぞ。おお、グッドニュースだ。いや、こっちもシャンブロ倒したんだけど。ならば我々もそちらから。静かにしろ、誰か来る。ヒーローども、よくもシャンブロを倒してくれたな。こうなった以上、俺たちが直接お前らを倒す。どうした。ネバーの幹部が2人現れた。2号、今のうちに君たちだけで行ってくれ。了解。あ、なんだ、別動隊がいるのか。エターナルに伝えろ。そうはいくか。おっと、連戦か。危ねえ、戻っといてよかった。ツインドライブシステムの、フルサイコフレーム、こいつは攻撃をする。ダブルアクション打っとくか。何、攻撃に備えて。マジで。打撃と斬撃を反射か。思いっきり打撃だな。いって。これひどいな。ちょっとなんか鬱陶しいから、先にトリガードーパントを倒しましょう。ヒールレイン300回復すれば、まあまあなんとか。うー、射撃がやばい。マジで、めっちゃ減る。やっぱりこれはあれだな、リカバリーキット1個使おう。うわ、マジかよ。あれ、これリカバリーキット2つ使っちゃった、もしや。ダブル2回行動がまだになったかな。なんかどんだけ攻撃してくんのこいつら。あるかな。あ、あるあるある。これアイテム1個で2回使えるんだ、お得だな、それ考えると。エネルギーをチャージしているって。とりあえず回復はしとこう。やっぱり
これやってる間攻撃されないから楽だな。うわー超強え。ただこれで倒せるはずだ。ヒール2であれば一気に回復できるでしょう。よしよしよし、もうあれだ、射撃であれば大丈夫だかんな。おお、ミスったのがでかいな。命中率下げるの結構いいかもしれない。ここに来て今更だけど、トランザも使いましょう。ハイパーバズーカー、射撃じゃないとダメだから、ガルネイトバスターで、ヒールレインはちょっと打っとく。トランザムービー、おーいいね。命中率下げるのいいっすね。命中率元に戻っちゃったけど、どうしようかな。ちょっとこれはいけるんじゃないの。ライザーソードじゃなくてトランザムコンボと1ずついきましょう。1ずつウルトラコンボ、マキシマムドライブ、よしいいよしいいよし。無駄無駄。トランザムコンボのユニコーンコンボの、ウルティメイトゼロソードダブルオー、これ強え。ちょっと使ってみよう。いやーでもなー、いやちょっと普通にいきますか。普通に貯めるか。でゴールデンエクストリーム、これでどうだどうだどうだ、よしよしよし。お、誰もチップをくれない。よし、幹部は残り1人か。この状況なら別ルートに回るより一気に正面突破する方がいいな。ああ行こうぜ。ちょっと一回一回戻んないときついな。回復をしてまたセーブして、ちょっとボス戦が続きますからね。オッケー、じゃあちょっとまたワープ。この先ですね、行きましょう。お、ここはフートタワー見えるし。フートの諸君、なんだ見ろ。見上げると空中に映像が映し出されていた。仮面ライダーエターナルから諸君らに朗報だ。これから街に光が降り注ぎ、諸君らは全員死ぬ。市民はもちろん、怪獣も怪人もモビルスーツも全てだ。エクスピッカーの光が諸君の肉体を変質させ、俺たちと同じ不死身の怪物へと変えてくれるだろう。さあ地獄を楽しみな。これが奴の本当の目的だったのか。その映像はキューブの至る所に映し出されていた。なんだ今の、全員死ぬってどういうことだ。僕たちどうなっちゃうんだろう。落ち着け、まだ望みはある。ヒーローたちがフットタワーに向かっているはずだ。おい、俺たちまで巻き添えか。いや、エターナルの野郎、最初からこれが目的で俺たちをこのキューブに集めやがったんだ。クソ、はめやがったな。イギーチ、ふざけやがって。2号とアクセルは何をやってんだ。
別ルートからタワーに侵入してるはずだろう。そうだな、呼びかけてみよう。太郎は別動体への通信を試みた。2号アクセル、応答してくれ。アクセルだ。無事か？今どこだ？今まさに最上階に突入したところだ。目の前にエターナルがいる。何？アクセル、仲間と話しているのか？ああ、それはちょうどいい。ヒーローども、聞こえるか？ああ、聞こえているぞエターナル。今からこの場でアクセルと2号を処刑する。黙れエターナル。そのセリフそっくりお前に返してやる。さあ振り切るぜ。よーん、よし、俺たちもすぐに行こう。お待ちなさい。あなたたちの相手はこの私よ、ルナ・トーパント。ちっ、まだこの変なおっさんが嫌がったか。え、おっさんなのこいつ。そう、この変なおっさんがねって、あんたレディに対して最大の侮辱よ。ムキおっさんだったんかい。ルナ・ドーパント、まあ確かにごっついなとは思いますけど。フルサイコフレーム、一応また例によってダブルアクションで。うわー、雑魚敵を出現。え、2体、え、3体、何体、いっぱい出てきた。え、どんだけ出てきたの。これちょっと全体攻撃で一掃しないとめんどくさいことになるな。これビームガトリング、これもちょっと強い全体攻撃あったはず。あ、これだ。で、こいつももう攻撃しよう。かわされた、なんか知んないけど。おお、強え。よし、まったくめんどくさいことをさせるバスターソードで、これいいな、ハイパーバズーカちょっと使ってこう。で、ゼロスラッガーアタッカー25か、ウルトラゼロキックでいくか。んー、まだ回復しなくて大丈夫そうだな。今はダブルアタック中だから、よし、これでいこう。まさかよ。あ、1体だ今度は。よし、命中下がった。 OKOK、 じゃあちょっとまた全体攻撃をしつつ、こいつはカップル、カップルじゃないや、カップルか。カップルを使って、で、強い方、あ、じゃなくてピッカーファイナルイリュージョンでいいか。あー、光はダメなんだあいつ。さすが。命中率下げるだけでこんな違うんだ。あー、元に戻っちゃったけど、元に戻っちゃったけど、ハイパーバズーカいいなこれ。どうしようかな、ちょっとダブルアクション打っとこう。SP がめっちゃ減ってる。ただ、あー、命中率下がんなかったか。いや、次トランザムを使って次でヒーローラッシュを叩き込みますか。ユニコーンを回復させないとまずいんで、ヒール2と。トランザム、ハイパーバズーカー。命中は下がんないな。よし、叩き込もう。マスカレードドーパントはちょっとほっときましょう。うわ、ライザーソード使えねえし。ガンダムウルトラコンボで、こいつは、マキシマムドライブコンボ。くらえくらえ、オーケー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 。あとはこのタコを倒す。エネミーラッシュとかもう関係なし。いけいけいけ、防御力が高くなってる気がする。でも倒した。
うん、こいつも楽勝でしたね。よし、ダブルレベルアップ。仮面ライダーエターナル。ははは、その程度か。アクセルたちの通信がつながったままだ。俺の勝ちだな、アクセル2号。みんな俺と同じ生ける死者となれ。え、エターナルってどういう存在なの？ぐわー、アクセル苦戦しているのか。急ぐぞ、タワー正面から行く。はい、ということで、まあ急ぐぞって言ってるけど、ちょっと一旦回復してからタワーに乗り込みたいと思いますので、今回はこれで終了したいと思います。